ディオ様は極刑となって死んだ俺たちに自由を与えてくれたんだ。貴様をこの牙の歯形としてくれろ。処刑してやる。リオ様のために。そこだ。大したことねえな。大したことねえな。ルンペッチ。いや、おりゃ、リオ様のために。おりゃ、聞かねえな。リオ様のために。そこだ。いや、リオ様のために。大したことねえな。そこだ。リオ様のために。大したことねえな。リオ様のためにな。大したことねえな。おばばや。ディオ。いや、こいつだけは、こいつだけはこのディオがやる。ディオ、僕の気持ちを聞かせてやる。紳士として恥ずべきことだ。正直な、今のジョナサン・ジョースターは恨みを晴らすためにディオ、貴様を殺すのだ。うん、来い、ジョジョ。下がっていろ。奴への恨みならこのダイヤが先に晴らす権利がある。セペリさんとは共に苦行を乗り越えた20年来の親友だったのだ。リオとかいう奴、このダイヤがお前を地獄の淵に沈めてやる。やめろ、ダイヤさん。リオにはあなたの知らない隠された能力がある。面白い動きだ。人間というものは修行次第でこういう不思議な身の軽やかさも体得できるのか。だがな、このディオは一夜にしてこの世のどんな超人も超えたのよ。そんな眠っちまいそうな呪い動きでこのディオが倒せるか。かかったな、アホが。アンダークロススプリットアタック。やった。ジョースターさんに試した時は模擬ゆえか手刀を十字に組んでいなかった。したがってその欠点は頭突きや含み針などの攻撃に弱い。だがクロススプリットアタックはその欠点を補って攻守において完璧だ。これを破った格闘者は一人としていない。ん？あれは無駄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 。動かん。あ、気化冷凍法。相手の体内の水分を一瞬にして気化させることから熱を奪い凍らせる。体を凍らせれば血液の流れから作る波紋はディオに決して流れることはない。
それにしても凄まじいのはディオの能力。体全体を一瞬のうちとは。貴様、貧弱貧弱、ちょいとでも俺にかなうとでも思ったか、間抜けが。貴様らは犬死にするためにここへ来たのだ。よって最も残酷な死を送ろう。だ、ダイヤ、やめろ。上々、行くぞ。次に死の忘却を迎え入れるのはお前よ。ぬぬ。お、だ、ダイヤ。波紋入りのバラのトゲは痛かろう。よくも、よくも俺の顔に傷をつけたな。ぬぬぬぬ。